安心して、はい、過ごせてます。茨城ってなかなか来る機会がなかったんですけど、まあ、海浜公園、はいですね、はい、そちらに行って散策をしようかなと。関係者の努力でやっと来ましたと、まあ、そこは本当今日は良かったなと、ほっとしてます。クルーズは本来は外国からのお客さんとかですね、お連れてくる、まあ、宣伝効果であるとか、まあ、茨城の良さを知ってもらう大事なツールだと思ってますので、県としてはコロナ前と変わらずですね、クルーズの誘致については引き続き頑張っていきたいと思っています。